ちらがですね、ウェットタイプの、ご飯 100g ですね。これを半分こして揚げていきたいと思います。まだよ。はい、こちらでまだよ。ちょっと待って。はい、こちらをね、半分ずつにします。こういう感じでね、タイで 100g ありますので、これでね、1食 150g になります。待っている状態です。はい。早く食べたい。コクって言ったね。はい、ではね、しっかり混ざりましたので、これを揚げていきたいと思います。こっちが貝の分で、今クールを食べてますけどね。やっぱりね、この、ウェットを混ぜるともう全然食べっぷりが違いますね。まあ本来、今の体重からすると、1日 200g ぐらいあればいいんですが、今 300g ね揚げています。なかなかね太ることができないので、もうちょっとね太ってほしいなと思っています。そのためにはね、いっぱい食べてどんどんね大きくなってほしいと思います。で、貝はこうやってあっち行ったりこっち行ったりして、はい、ほら、朝と夜にねこうして食べています。いいの、貝の2個ガイパチ待っとる。